間片足に挟まないで熱くバンダンもっと青くしてくださいいいよができ始める大好きな瞬間疲れてきた勝つまだ意見のところ熱く万端もっと青くセレクター早いセレクターご機嫌な曲かかれば言われなくてもないか口を聞いても踊りやめファイナルの一戦ミドル級の一戦が始まります。大橋さん楽しみな一戦いよいよ来ました。そうですね、やはり重量級ですから、はい、一発で決まる可能性ありますからね。そうですね、と目の離せない展開になると思いますね。穂積と岡田山の対戦となりました。石本さん、はい、穂積ずいぶん過激な言動でも知られた選手で気の強さというのは、ね、見せている選手ですよ ね, で日本チャンピオン東洋太陽チャンピオン世界タイトルも挑戦で実績も ある選手ですから。そうですよ、ね、一番悔しかったと思いますのでこの試合でぶつけてくるんじゃないですかね。第1ラウンド開始のゴングミドル級の10回戦です。米倉ドリームボクシング10セミファイナルの一戦いよいよスタートしました。ただその一方 の, 岡田山選手にしてもこれだけその名前のある選手と戦うのはもちろんこれが初めてですし、はい、これを食って日本ランキングに入ってやろうという、そうですよね、もうそのモチベーションとしてはものすごく高いものを持ってますからね、でこの試合に備えて筋力トレーニングで随分とパワーアップしてもう絶対の自信パンチ持ってリングに上がるんだということを言ってましたので、そのあたりも楽しみに見たいですね。岡田山選手の二の腕の筋肉はかなり盛り上がってますよね、はい、この試合に備えてもう相当鍛えたっていうことを言ってましたね試合前に、はい、この上半身だけ見るとボクシングなのか他の、ね、総合 K1 なのかわからないようなものすごい腕をしています岡田山金太郎。おー左振りました。小泉が下がりました、はい、そして、ね、岡田山選手はもう反省はもうないということで、はい、とにかく倒すか倒されるかということで、ええ、まさかりパンチで投げ倒すということでしたね、はい、金太郎パンチにまさかりパンチ出るか岡田山。黒のトランクス岡田山金太郎の情報をリポーター中岩寺香織さんが届けてくれました。小泉が独特の間合いで相手のところに飛び込んでいきます。おー左のフックが入りました。そしてボディ岡田山が圧力をかけます。今穂積狙ってますね、ロープを背負って、今左のフック岡田山効いてませんか、ね、ちょっと嫌なような表情を見せたようにも見えました。穂積が狙ってるんですか。そうですね、わざとロープに背負って、今ね、金太郎出てこないんで、はい、誘ってますね、今はちょっと違う展開になりましたけど、はい、穂積も経験はね、非常に豊富な選手ですからその辺は穂積も考えるところはあるでしょう。石本さん、はい、少し前まではね、穂積と言いますとこの三好というのがね、我々も印象的だったんですが、そうですね、世界チャンピオン長谷川穂積選手がね、そうですね、ボクシングファン一般の方の間ではもしかすると穂積と言いますとこう下の名前というふうに大思いの方もいらっしゃるかもしれませんが、日本のミドル級盛り上げてきた穂積直隆赤コーナー。第1ラウンド残り30秒を切るところ鈍い音が響きました。岡田山選手のパンチ、はい、まあ、音が激しい、そうですね、タグルがあるんですけど、ちょっとオープンブロ気味なんですね。ああ、なるほど、もうちょっとナックルでしっかりやってた方がいいですね、はい、左のボディ、そして右ガード関係なし、左のボディ良かったですね、はい、ボディからのコンビネーション、ああ、穂積気合を込めました。第1ラウンド終了です。赤コーナー穂積直隆、こちらは最後ボディからこの手の間を構いなしというこのボディですね、これ来ましたね、穂積がいいところを見せました。こちらは元日本チャンピオン東洋太平洋のベルトを巻いていました。穂積の再起戦です。デビュー98年2月、戦績17戦10勝7敗、一方の
青コーナー岡田山金太郎、こちらはオサムジム所属の選手、相手は実績十分の穂積、勝てば日本ランクが手に入る一戦、気持ちも練習もいつもの3倍と語ってくれた岡田山です。第2ラウンド開始のゴングです。ミドル級の10回戦第1ラウンド、大橋さんどうだったんですか、流れといいますかペースといいますか、まあ、ホズミのボディも良かったですし、はい、また岡田山の、ね、左フックもいい左と当たりましたので、まあ、ペース的にはまだどっちもどっちもって感じじゃないですかね。はい、ホズミのボディ、赤のトランクスがホズミ直隆、黒のトランクスが岡田山金太郎、ホズミのボディが ね、これ徐々にこれ効果出てくるんじゃないですかね。はい、岡田山がパンチを狙っているが、なかなかそれを当てさせないホズミのボディワークは左、そしてボディ、ホズミが行く、ホズミのラッシュ、岡田山効いているか、ちょっと嫌な表情、顔が浮かんだ岡田山、ちょっとボディがちょっと嫌な、そうですね、そんな感じでしたね。石本さん、しかし、はい、このホズミのプレッシャー、何か存在感というのはさすがですね。そうですね、あのボディブロー、的確な本当ボディブローがいいパンチ入ってますね。石本さんも随分いろんなボクサーご覧になったかと思うんですが、はい、この存在感というのもまたボクサーの持ち味一つですよね。そうですね、そういう意味ではホズミは随分上にランクされる選手じゃないですか。そうですね、もうデビューしてから13年大ベテランですからね。そうですね、もうずっとトップクラスで戦ってきましたから、人気も実力も日本を代表するミドル級の選手、穂積直隆、右のストレート、そしてボディ突き上げたアッパー。第2ラウンドは随分穂積のいいところが目立っているように大橋さん見えるんですけども、まあ、このラウンドはちょっと一方的ですよね。はい、っていうかもう穂積がですね、岡田山のパンチを完全に見切りましたよね。ああ、なるほど、その要素が強いんですか。はい、そうです、見切って、自信を持って攻撃してますね。岡田山がこう両腕をダラッとさせて、ちょっとやっぱこれボディ効いてるんですか、ね、そうですね、動きがちょっと緩慢になったようにも見えるんですが、そうですね、穂積はしっかりと間合いも取りながら岡田山のパンチを受けません。そして連続ボディ、ボディまたボディ、あっと今ミヤッパーが今頭が大きく動いた穂積、30秒切ります。第2ラウンド、岡田山の左を大きくガラボディ、あっと顎に当たった。岡田山選手のパンチ大振りで、スピードないんですけど、あまり大振りすぎて変速でちょっと出てくるとか見えにくいんですよね。だから穂積もちょっと信じられない言い方というかなっちゃってるんですね。はい、よくね冷静に見れば、もう攻撃パターンは分かると思うんですけど、岡田山ボディを出す。第2ラウンドの終盤は岡田山もしっかりと見せ場を作りました。第3ラウンド始まっています。穂積がいきなり飛び込んだ、あー岡田山のパンチ、穂積がロープを背負っている。ちょっとあの穂積はね、岡田山の右アッパーですよ、これが死角になってますね今のところね。はいはい、石本さんは前に敗れた穂積の試合もご覧になったんですよね、判定負けの試合、はいはい、そうですね、あの時は序盤ちょっと穂積が押されていたというような展開でした。はい、この試合スタートすごくボディブローもいいパンチがあってよかったんですけど、ただこういう一発狙いであんだけ力任せに打ってくるっていうのも、もちろんあの読んであの全部避けなければいけないんですけれども、やっぱり嫌は嫌ですよね。そうでしょうね、強いパンチがどこからその飛んでくるかわからないっていうのは、仮にまあ確率は低いとしてもその分まあ KO という ね、 そうですね、危険性も秘めています。ボディ、ボディ、このボディは岡田山にはいい形でヒットしています。変速です。ちょっと岡田山の構えも含めて
確かにね、ボクシングっぽくないような何もかもが変則なので、ちょっとやりづらいですよね、これは、それは本当武器になってますね。そうですね、今金太郎という女性の声もゴールデンホールから聞こえました。普段やっぱりボクサーというのはその、はい、まあ、あの試合だけじゃなくて練習でも反復練習いろんなことをスパーリングや、なんかシャドウでも何でも、はい、あの反復練習してるんですけども、その全然違うパターンでやっぱり相手に攻められるとやっぱりその変則って嫌なもんですよね。今ホズミコール、マケチと金太郎コールも後楽園ホール響いてきました。あー、右のフック、右アッパーですね、右アッパーが嫌なんですね、まあ、どうしてもボクサーっていうのは、まあ、ホズミもそうなんですけど、このパンチを見て受けるんじゃなくて感覚で避けるんで、なるほど、感覚で避けるのをこれ今これ大振りなので、完全にこう目で追って避けてはいるというところがあるので、それで、ね、どうしても強いにパンチもらっちゃうんですね。本来ボクサーは来たと思ってから避けたら遅いわけですね、感覚で避けるところを、ホズミはそれがなかなか独特の場合でできていない。そうですね、自分の目で避けようとします、それでちょっとまだちょっとなんかペースがおかしいですね。第3ラウンド30秒切りました。岡田山の右のアッパー、元世界チャンピオン大橋秀明さんが要注意とおっしゃった右のアッパー、ね、そしてフックアッパー、今のねこれ右アッパーを見せているのは右フックですね、あれがやっぱりフェイントになっているんです、はい、今のも左を使っての右トゥー。岡田山しゃがみ込みました。スリップというコールがありました。笑いを誘った後楽園ホール、今第3ラウンド終わっています。もう気がつけば石本さん完全に空席はないですね。本当によく入りましたね。そうですね、立ち見のお客さんも随分出てますからね、寂しぶりに見ましたね、こういう後楽園。あ、そうですか、我々放送席すぐリングの横にあるんですが、ちょっと酸素が薄いような気がしません？ですね、いつもより暑いですよね。そうですよね、あ、ご覧の映像です。やっぱり後楽園ホールには大橋さん満員の姿が似合いますね。そうです ね、はい、満員のリングにはボクシングが似合いますね。そうですね、はい、セミファイナルミドル級の4回戦、10回戦第4ラウンドのゴングです。岡田山金太郎黒のトランクス、大胆なパンチを振り回してくる。力強さは確かにあります。そして昨年の夏まさかの判定負けから再起戦、赤のトランクス穂積直隆。岡田山のパンチはしかし重そうです。そうですね、キレというよりはその重さですね。そうですね、サガリって感じですよね、そのあたりその試合前に随分頑張ったっていうウェイトレーニングの成果が出てるのかもしれないですね。あ、こういう重いパンチっていうのはこのガードの上からでもね効いてくるんですよね。あ、そんなもんなんですか、ああなるほど、よく言う切れるパンチというのはガードの上からでは効かないんですけど、重いパンチというのはねガードの上からも効きますから。あ、ですからそのマサカリという表現がぴったりですかね。そうですね、鋭い、ああ本物のパンチ、決して鋭さはないんですが、重さ、重さですね、これはね中盤にじわじわときますよね、こういうパンチ、鋭く相手を切るというよりは相手をぶった切るといったパンチの岡田山金太郎、まあ切れるという点では穂積の方が集団パンチが、そうですね、岡田山左手切り、今オープンドローの注意がさすがにありました。そうですね、もう内側見えてますからね、よりかも腕が当たってるんでプレッシャーラリアートみたいな感じになってますね。あ、そうですね、ちょっとそれはルール上いけません、はい、岡田山金太郎、穂積のボクシングを見ていてそういうちょっとこうイライラ感なんて感じるところは大橋さんありますか今。そうですね、今ロープ詰まって今、はい、表情に出ますと、もうやりづらいなって感じでしたね。うん、それとですね、もう1ラウンドぐらいから手応えるボディ当たってるんで、はい、本人そのね手応えから、そのなんで倒れないんだろうとか、おかしいなと、おかしいなと、なんてタフなんだろうって感じ受けてるんじゃないですか今、それと予想以上にパンチが重いなって感じですね。あ、ちょっとホズミにとってはやりにくい嫌な要素も詰まっている岡山、赤のトランクスホズミ再起戦、前回